ポケットから「ノブさんちょっと見てください見てください」っつって何出すんかなと思ったら何かちっちゃい玉みたいなのバーって出すんですよ、はい、いやどうしたんや何それって言って「お前試合中そんなん拾ってんのか」って言ったら「違うんすよ」っつったら。ポール際のところにガキが BB 弾でポールのとこからずっと撃ってるらしいんですよ。なんか当たるなと思ったらなんか当たるなと思って見たらなんか虫が当たってんのかなと思ったらいっぱいこう当たって見たら BB 弾だらけだった。試合どころじゃ切れてんのよ。あ、怒ってるんですね。で裏方呼んでその捕まえてきて試合中よ、はい、裏方が来いって言って絶対捕まえて来いって言って、はい、おい行かせよって後ろで言ってるわけよ、はい、子供に子供にお前こんなの警察使うのこれとかつってさすが広島 BB 弾では撃たれないですね。僕も外野守ってましたけどさすがに、ね、物飛んできたらたまにあるけどな、うん